どうも、寺木です。ガチャだけやろうかなと思います。ガチャだけやろう。こっちは帽子と靴が当たってるので、あとは、何ですかね。なんて言うんだっけ、グローブと、まあ、一式ですね。上下一式。当たれば OK と。4枚あるから、2つとも当たるでしょ。行こう。はい、外れ。明日、土曜、明後日、日曜。まあ、今日は、まあ、十分遊ぼうかな。遊んでしまおう。もう、疲れたよ、本当に。いろんなことは。疲れすぎると、眠くもならない。そんなことはない。疲れすぎて眠くならないという逆転現象。あ、来た！よし！見せろ。見せてくれ。そのきらめきを。あー、メイドプリム5つ目か。最後。動画成立。まあ、上下が出たら、御の字。天使の降臨。三つ目。まあ、いいや。本命でもないが、四つ。まあ、当たるっしょ。変わる。当たる当たる。まあ、当たる当たる。大丈夫大丈夫。大丈夫大丈夫。当たる当たる。大丈夫大丈夫。30% でしたっけ。大丈夫大丈夫。当たる当たる。32% だよ。32%。あー、ダメでした。 32% で当たんないのはおかしいな。残念だね。じゃあプラチナやりますか。まあね、これね、まあいや、やっちゃおう。その時その時。何が来ても持ってるっていうパターン。もうついにそうなっちゃった。何が出ても持ってる。はい、持ってる。順番が逆転しましたが、こちらもやっちゃいましょう。ちょっと貯めてやった方が良かったです。やっちゃいます。97でしたね、今。ってことは、カンストしてた場合はコインがもらえると。こっちは64。そろそろコインもらえるんじゃないかなって思うんですが。54。意外に少ない。まあ、ボールが多いんでしょうね。55と。はい。レアも行きましょう。5回引ける。当たるでしょう。当たらない。まあ、うまくいかなかったですね。ちょっとレア演出。全好き。まあ、こんな感じと。まあ、なんもなかったな。なんもなかった。ちなみに、このプレガチャはもうやった後と。いうことで、なんもなかったね。はい。じゃあ、ツアーでゴルフ行きましょう。まあ、特に、今回はゴールドリーグなので、
まあいいことはそんなないと661、まあ、ただクラブセットで言うと今このようになってますと。でロングアイアンとこのパター、ね、これが、まだカンストしてない。パターはそろそろレベル10になるっていうのもあって、まあ、その辺の回かな、見せられたらいいなと思います。うん、じゃあこの時間は誰にしようか。どうでしょうね。まあちょっと休んだんで、まあある程度はできるかな。93-2796、まあ強い部類だと思いますね。レッツゴー。うん、はい、アクポリ最初かな。あ、相手が最初。強い部類なんだよな。だからまあどう思うか。364、なんか負けそうだな。ナイスショットです。 1.3 倍。110ヤード。まあ決めてきそうだな。普通に考えて。さあ、行きましょう。391。素晴らしいね、本当に。ここ。ナイスショット。飛ばす。飛ばす。391行った。391.8。まあ相手は2打目で決めてくるそんな気がするんですが、2打目で決めると思うけどね。なるほど。低反発ならまあワンチャンあるかな。低反発で打つ、つける感じか。13m の風、あれで打ったらどうなるか。 1m 以内でナイス押します。封じにいっちゃおうか。封じん打ってなんぼっていうパターン やろうかな。やっぱりちょっと確認しないといろいろと。確認していかないと。ナイスショット。まあ偶然勝っちゃうと。確認も何もなかったな。ちょっとバウンド見たかったんですけど、まあ偶然入っちゃうと。偶然って怖いっすね。トントン。あ、でもこのバウンドで悪くないと思うんだよね。はい。やったー。まあ、あのバウンドでもいいでしょう。おっと、あと1回。あと1回でランク10か。ランク10はもう使える部類なので、そうなってくるといろいろ配慮ができるな。まあ勝っても負けてもランク10になりますね。誰にしようかな。特にやる気はないけど第2戦。うん、こ
これがプラチナリーグだったら意味が変わってきたんでしょうけど、レベル120の296なと。ただあれですね、プラチナ確定ギアガチャもういらなくなっちゃったんだよな。そういう悲しみはある。フルスイ持ってく。まあこうかな。ここでいいでしょう。相手は確か強かったと思う。一応狙えない。狙えないけど、まあ飛ばしたと思うぞ。391、相手はこれよりも飛ばすことはできないはず。相手クソ強じゃん。まあ待ちましょう。フル封じ持ってるんだよね。これボールだけだとすごくしょぼいので、だから一式持ってるはずなんですよ。え、封じん、まさかの。そんなできるか。これなんかすごいいいものが見れそうな予感がします。 1.7 倍フル封じんです。2打目なんだよな問題は。近場につけての封刃が一番ありえるかな、こっから考えるに。直接は狙えないはずなんだよ。206ヤードでストレートショット。マジいける。そっから狙えるなら次回からは自分もそれでやるけど、むずいと思うんだよね、スプーンだし。アイアンだからね、アイアン。ああそうですね。まあそうなってくると、そこは封刃でいくか。しかも弱め。そしたらば、まあやるべきことは決まっている。この辺から打っても勝ちなんだよな。あ、でもフル封刃だっけ相手。それを忘れてましたね。ここかな。ここ良くない？相手はこれで多分勝てると思うな。で、ここは外さないこと。一応辛くもらう。辛くもらって 35.5。 封刃で、で多分勝てると思うんだよね。残り36、まあ、決めればの話か。楽しい。よし、勝ちましょう。入らないと。もう、ショックだわ。ショック。しゃあない。こればっかりはしゃあない。じゃあやめにするか。やめにしましょう今日は。
でも入ってないんだよね。それを入ってると見なすのか。なんだ？ナイス、ナイス、ナイス、押し忘れてるわ。どういうこと？ほい。余裕。悔しい。はい。まあ、しゃーなし。あー、でもインペリアルギア上がった。大丈夫か？うん、録画できてる。ちょっと、編集してました。今、すいません。パターを、ついに変える時が来たか。え？ここだよね。これです。あー、スリングピーでもいいけど、どっちもダメだな。どちらかというとスリング P の方がマシ。あ、インパクトね、インパクト。あ、じゃあスリング P だな。結局はそうか。パターもスリング P の方がいいしな。インペリアル。ここどう？ここ。ここ良くない？ウェッジ、ウェッジ使えるかもしんない。で、パターこれ、まあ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 、ちょっと、はい、お呼びですか？ちょっと変えてみましたが、まああんまり負けるのも良くないので、ファラオガーデン行きます。音楽はキングスガーデン行きましょう。はい、よし。ああ、これだと練習になんない。これは練習になんない。練習というか調整にならない。ちょっとあのファラオ対策してるウェアでやってしまったので練習にならないので、これでいいか。うん、はい、いきます。まず1本、うん。あ、そういや地味に5連勝チャレンジだったんだよな。それを忘れていた、すっかり。はい。まあ悪くない。悪くない。うん。そうですね、これです。4連勝の5連勝チャレンジだったんですが、それを忘れてました、すっかり。結構大事な試合だったんで、その前にクローゼット寄って元のファラオマウント界ファラオマウント装備、どっちだっけ、あれどっちだったっけ、猛暑超得意、これどっちも猛暑超得意でフルスイング、これどっちもフルスイング入る、ん、これどっちでも問題ないのか。フルスイング、ライジングアシスト、ライブラパワー、問題なさそう。
だね。これ元だっけ、これが元だっけ。あれか、雨に強いとかだね、そこだね。あー、そっか。うん、髪型関係ないから。これ近頃入った。3年目の夏、3周年の夏、こんなもんか。フォーカスフルスイング、フルスイング付きの、フラワーシュシュ。雨か。こっちは雨。で、こっちが、雨。こっちも雨。で、これをつけてんのか。雨か。そっか。つまり、この、装備だとフルスイングが使えないというか、フルパワーじゃない。お呼びですか？ということですよね。フルスイングが16と、まあそういうことか。なのでこの装備は使えないと。使うのはこっちと。髪型変えるか。ちょっと雰囲気変えますか。髪型変えて、髪型変えて雰囲気を変えよう。これっすか。諸岡でいきましょう。わかる？ではやっちゃいますか。ツアーに出発、行きましょう。誰にしようかな。一応、これうまくいくかな。まあそうですね、ファラオやったからまあ大丈夫だと思う。ファラオマウント会。さあ、超余裕。挨拶だけしとこう。よろしく。いい人だ。391、パツ1、入る。マジか。外そう。まあ、外してなんぼかっていうのもあるけど、まあ、でもこう、一発で決まんないんだからしょうがないよね。それはしょうがないよね。それはちょっと、しょうがないということにさせておいてくれ。ナイスショット。すまない。ちょ、セコチやります。入んないんで。すんげえことになってない、今。始めます。風神2発決めか。もう負けじゃん。風神か。ただあれですね、これはファラオマウントか否かというところがありますので、私はファラオマウントなんで、あなたはファラオマウントですかという、そこですね。それを見ましょう。ファラオマウントどう？ちょっと違うか。ちょっとむずいかな、もしかして。少しファラオマウントではないと。これは大変なことになった。ラフ 1.7。 つけるだけかな。多分直接は決められないはず。風向きは悪くない。風向きはほんと風神やってくださいっていうような風向きにはなってる。ただファラオマウント界、ファラオではないな。入りそうではある。
かつラフだよ、ラフ。これはなかなかいいシーンが見れそうですね、決まれば。決まれば入った。下かってことは風神ワンチャンか。あ、いや、ライジング入ってない。外に出すかな。そしたらそれもまあなくはない。ナイスショットです。ナイス、押しとこう。いいわね。外には出ないと。あ、うーん、 1.7 倍風神。あー、そしたら封刃かな。封刃でやった方がいいかな。どうも封刃でやる意味あんまないか。スプーンだよね。うーん、どうもダメかな。いや、吟味するわ、最後まで。いやー、わかんねえわ。わかんない、わかんない。これがいいのか悪いのか。1.6。どう、どう。バディチャンスです。で、パッドは、ちゃんと、いいやつ持ってきたんで、はい、勝ちました。やった。苦しいながらもなんとか勝つと。苦しいながらもね。はい、インペリアルフォーカスが生きないな。まあ、どっかで使えるか。ちょっと不満だけどいいか。やば、391だよね。391はでけえ。うん、だから許しちゃう。いいとこ取りができないね。封刃は残しておかないとダメだし、封刃を封印するのもあり。3094強え。レベル91か。パー5。カフカン2発か。さあ、行きましょう。まあ、とりあえずフルスイングでこうなると。フルスイング打っちゃうとこうなると。まあ、でも打つよね。うん。相手に必ず、2打目を打たせる。先に。どういうことであれ。狙えないな、これ。ただ、自分よりも前には打てないはず。封刃。封刃か。フル封刃か。1.6。よし。うん。フル封刃なんだろうな。12m の横だから、まあ多分無理だと思うな。横だもんな。うん、これは無理だと思う。これは決まらないはず。179か。決まらないと思う。よし、マジか。すげえ、完璧じゃん。決まらないと思ったんですけど、さすがですね。これ決まんのすごいわ。うん、運も入ってるからね。じゃあちょっとやるか、一応。せっかくだから封刃でいきますか。せっかくなんで。
ドライバーは絶対無理なんで、まあどうせ負けるけど風神な。負けるけど風神打つわ。ナイスショット。ふうふう。うん。はい。いやー、相手がすごかった。これはかなりすごい。風神には絶対勝てない。しかもあの久々に見た。そうなんだよね、あれは決まっても外す場合があるから。 12m の風だったから良かったのかなんだよな。ただあの距離で決めるのはすごいと思う。新一さん94-2829と。レッツゴー。風神やったね。ファラが、ついてるな。これはファラオマウントかい、パン。さあ、行きましょう。15メーターの風。もう、あれだね、一言だね。ぶっ放せ。ナイスショット。うん。ぶっ放せとしか言わない、私は。4.8。4.8 は多分大丈夫でしょう。さあ始めましょう。ぶっ放してなんぼや。あら、ただこれで相手にいい、ちょっとあれかな、分かっちゃったかな。分かっちゃったよね。近づけられたらもうほぼ負けだね。でもしょうがないね。相手はまあファラオ対策若干してない感じか。ナイス。これ負けた可能性ある。1.2倍。1.2 倍か。ワンチャンある？ない？イーグルチャンスだ。ないか。クルパはある。クルパでワンチャンある。200。クルパできないか。まあいいか。もしかしたら相手は、まあこれしょうがない、あの先に打つか後に打つかの違いだけだから。うん、イーグルチャンスよく狙って。まあしょうがないよね。しかも相手クルパあるし、どっちにしろ負けじゃん。パッドスロット、ちょっとあれじゃね、あの恥ずかしくなるやつじゃね。いいなそれ、それ欲しいわ。これはまあイーグル、負けました。悔しい。まあしょうがない、これはしょうがない。一応この形が最高かもしれない。誰にしようかな。あれスロットいいな。スロット、レベル102-2820。スロット欲しい。レッツゴー。正直スロットは欲しい。パーフォー。ハワイアン。始めます。風か。52%。
フルスイング386。まあハワイアンで持っていくなら あるんだよなそれ。うん、386、そこ。あーでも打った後横だもんな、どうしようかな。これ飛ばさない方が良かったりするんだけど、うん、146、完全なる横風だから391。は？嘘でしょ。これってあんま飛ばないパターンか。この辺にしとくか。ちょっとね、信じない方がいいんだよね。信じない。できるだけ信じないことにしよう。これでいい。うん。素晴らしい。しかも夕日じゃん。ハワイアンプラス夕日だ。頑張ったぞ。142勝ったはず。夕日は強いな。02付けか。一応2打目狙いですね。うん、入ってる今入ってる。入ったか。デーニーで打っちゃったら、あれしかないのか、風神しかないのか。うん。ということですね。まあ外してもまだ2打目あるし。ナイスショットです。入るか。1.4 倍。1.4 倍持ってないから、風神か。ここに来てどう？ 1.4 倍か。これ風神はな。あー、死んだ。死にました。しょうがない、このバグはしょうがない。逃げたわけじゃない。なんかこの動画のタイトルが巻きまくりツアーになりつつある。けど内容は悪くないですね、いろんなところで。うん、自分は負けますけど内容は悪くない。グルコさん2172769と。レッツゴー。勝負内容は悪くない。ノーザン来た。さあ行きましょう。14メーターの風かつ極寒。一応クラブが生きてんのが救いか。あー、ただフルスイングの意味があまりないやつか。そう来た。マジこれはね、フルスイングの意味ないんだよね。あー、しゃあない。霊峰か祝砲だっけ。351祝砲だったかな。376祝砲で打った方が良かったかな。どうだったっけ、忘れちゃった。10秒、残り10秒。もう打っちゃうか。うん、これもうやんないとわかんないから。しかも、あれか。極寒だっけ。あー、行っちゃった。まあ、霊法が正しいね。霊法が正しかった。祝法じゃなくて、間違っちゃいました。
相手は2打目で決めてくるかどうかだな。ナイスショット。よし、あそこは霊峰で全力が正しい。2打目決め。のちょうちゃん。マジで？そんな。でも外しても外だからか。外しても外だからか。レホ。どう打つ？入った。入ってない。この感じだと外に出すかな。残り10秒。ナイスショット。まあ外に出すか。まあこの辺がらしくない？この辺がらしさでしょう。もっと手前。ここでいいんじゃない？だよね。ナイスショット。いいですね。この距離で封刃ダイヤしていいか。で相手は封刃打つかもしんないけど、まあそれでもよし。すいません、入んないんですけど。 2.9 した。入んない。まさかそんなバカな入らないとかなんでだ入らないだと。はい、ちょっと嫌な感じだな今のクラブセット。レッジ、レッジか、レッジ。どこまでしただこれ。レッジ。で、ドライバー。これでいこう。今日も頑張りましょう。はい。誰にしようかな。この動画は、そうですね、チャンネル登録者専用ということで、これそれでいきましょう。まあ中身は自分が負ける動画なんですけど、悪くはない。それでもよし。ハルさんレベル83。悪くない動画だ。パリスロー、なるほどね。 15m の風。ウィーニングランでもいいか。352?
何それ、352って、あれ352とかできんの。381、あー超パー下、381、うん、どうしよっかな、横風。祝砲かな。さあ行きましょう。なんか面白いって考えたら、ここのラインかな、ここのラインがガチまっすぐなんですよ。これここのガチまっすぐラインがもしかしたらこれ遊び場になってんじゃないって思って、今思ったんで、ちょっとこれやってみようかな。ここありえるよ、ここ。ここ遊び場の可能性ある。うん。いいですね。残り323。残り323。ちょっと遊びすぎたかもしれない。わあ、ひでえ。ひでえ。まあいいや。323か。入ってないな。高さがあるか、可能性はある。一応まあ狙うこと自体はありだからな。うわ外した、くそ、外すなや。しかも入ってるし、もう、あーよ、え、弱すぎた、弱すぎた。323か。まあそこで、あそこか決めるのはまあなくはない。宿二決め。つけでいいからね。でもライジングだよね。つければ勝ちだけど、まあ決めると、断固決めると。どうすんだろう。どうなんこれ。あ、これナイスをしとこう。どの辺、下で決めたのか。なるほど。よっと。いや結構、うん、今のショット面白いです、うん、自分が負けてるけど面白い動画にはなってる。はい、自分は負けるけど面白い動画ではある。だから下の、あの走りも考えたショットなんですよね、今のライジングは。うん、アレックスさん2861とレベル92。レッツゴー。そっか、あれだね、クラブのレベルが足りてないからさっきのは失敗したのか。それだけか。そういうことか。よし、ジャックポー一発位置か。14m の風、まあ風神だな。風神打ちたいけど、失敗するかな。だからまだ早いんだな。とりあえずレベルマックスまで行かないとダメだな。
ナイスショットだ。これワンチャン外止まる？それはない。おお。あってみよう。さあ、行きましょう。風神打つか。まあ一応狙えるか。風神打って 5.6 上いけるね。はい、決めよう。あー外す。しゃあない。あー足りてない 5.7。 いやー負けまくりだな。ちょっとタイトルどうしようかな。これ負けまくりだな。タイトルは負けまくりだ。うん。ナイスショットだ。これはチームだ。己に勝ったな。さあない。熱っ。もう疲れた。よし。いや打つけど、いや打つけど、打つけど何か。まあちょっとあれですね、インペリアルフォーカスクラブは多分使えるクラブではあるけど、もう1ランクアップしないといろいろ問題がある。さっきのところはただ自分がミスしただけだけど、これか。メッチに入れるか。パターあんまり上手くないな。変えるか。でドライバーはいつものトリックアトリート、インパクト555、インパクト555、まあ、これですよね。まあ2勝しかしてない。誰にしようかな。卵かけご飯さん、2743と。これうまるちゃんの可能性ある。行こう。パリスロ、パリスロ、あそこか。なるほど。ここはまああれですね、風神打っちゃうか。はい、風神2つ持ってないけどここ打っちゃいましょう。狙いたい年頃なんでこの辺かな。ここで2打目を狙うと。でもう1回風神打ったんで、風神ではないと。2打目はかー、ちょっとちょっと隠れてるかな。うん、左から攻める。フルスイング打ちなら多分勝てるかな。 1.3 倍対どこっていうところですから、うん、そのままフルスイングを打ってもらいたい。ナイスショット。
よし、行くぞ。 63.8 対123。で、288ヤード。2.5 上。ちょっと違うな。よし。ちゃんとファラオも言った。だから決まるはず。うん、やっぱ TOT はいいね。心が楽になる。多分風神でも勝てないと思うんだよね。うん、風神でも勝てないと思う。10737でしたっけ。1053573。スト小 1.5 倍。 12m の風か。これちょっとどうなるか分かんないですね。10573より上になるか下になるか検証動画にもなります。まあ相手が決めてくれたらの話ですけど、入ってないからね。ナイスショットです。頼むぞ。 1.3 倍ショットならどの道か。なぜだということで、やっとこさ勝てました。やっとこさ。しかもシルバーやし。はい。うん。あんまり長くやると動画が撮れなくなるので、これで最後にしましょう。勝っても負けても最後。本当によく考えたら容量なかったんだなって思いました。このスマホの容量がなくなってたんですよね。だから撮れない可能性もある。うん、怖っ。やばいな。ちょっとやりすぎたな。レベル95の2964。これ取れない可能性あるな。怖っ。レッツゴー。おじゃんになるな、この動画。いや、やばい。よく考えたらギリギリだわ、動画が。さあ、行きましょう。これって例のやつ？例のところ？あー、なるほどね。そしたら、例法です。で、全力ぶっぱ。多分これでよかったと思う。もうちょっと調整した方がよかったかな。もう別にフェアウェイだったら何でもいいや。いいですね。1.3 倍打つかどうか。風神持ってる宿に、相手は後ろかな。どうなんだろうな。宿砲、風神打った方がいいかな。なるほど。どうも。1.4 倍持ってるか。いいですね。113。相手もフル風神じゃないので、多分まあその辺の差は出てくると思うな。
じゃあ最後決めて終わりにしたいと思います。はい、ダメ。はい、ダメ。あー、はい、ダメ。はい、はい、ダメ。いや、いい、もう今日はいい、今日はいい、これでこれでいいや。疲れた。あー、疲れた、疲れた。宿2だから 1.4 倍ですね。まあ一回外に出したから、そうですね、もしかしたらまだワンチャンあるかもしれない。相手はアイアンなので、まあわからないでもない。ジャストでナイス。完璧。どうかな。やめましょう。はい、この動画がもう撮れなくなっちゃうんで、ここでやめにしたいと思います。悔しい。相当負けたね今日。はい、お呼びですか。開けよう、とりあえず開けよう。タイトルどうしようかな。お、お、いい、やった、最後に来たぞ。取れ高が最後に来た。クラブ学習できるかな。もうちょっとですね。レベル9は欲しいな。今日の成績、このズタボロの成績、負け勝ち負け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 、6連敗。6連敗はちょっと早送りしようか。でも今回結構内容良かったから若干早送りにします。ここまでご視聴いただきありがとうございました。次回のミンゴルもよろしくお願いします。失礼します。